すいません、休憩入るんでまかないつけてもらっていいですか？分かった。このサーモンの骨抜いてからな。早く休憩行きたいんで急いでもらっていいですか？お前も骨抜いたろかい。きのこたっぷり料理でお願いします。分かった。すぐ作るわ。はい、できたよ。休憩行っといて。うわ、うまそう。けんちんうどん。ここで茨城県の郷土料理出てくるか。具だくさんやし、匂いからして絶対うまいやん。それにしても具材の切り方上手。なんで上からやねん。